川地隆子8月23日から1996年4月20日は日本の女優。元小竹歌劇団男役スター。東京都出身。本名は千葉柳。1931年東京小竹学劇部に10期生として入り、同年秋の踊りで初舞台。当時の芸名は川地隆子。後に川地隆子と改め士官候補生。 天国太平記などの作品に出演し、1939年に幹部に昇進。1944年代幹部となり、翌年からは小畜本社と直接契約し、特別出演の形で SKD の公演に参加した。1963年に第28回秋の踊りにより、芸術祭奨励賞を受賞。1965年3月の 第34回東京踊りを最後に舞台を引退し、以後は SKD の異常デザインのスタッフとして長く活躍した。代表的な舞台に、西域へ行く、龍子、ふるさとの秋、落下府など。映画出演も多く、踊る龍宮城に、浦島太郎役で主演したほか、女、三四郎、淡島千景、小月紗江子と共演した、夢大き頃、川島よし子を演じた。 燃える上海など、スクリーン上でも、断層の霊人ぶりを、遺憾なく発揮している。1996年4月20日、死去。80歳没。ありがとうございます。